宇保町に入りました。イエーイ。あ、宇保町です。思ったよりめっちゃ深い山奥だね。まだまだまだ車分の運転です。安全運転ありがとうございます。空港まで迎えに来てくれました。羽の跡と書いてウコ、ウコ。町とか、なるほど、田代村、これを住んでるとことか、ウコ町合併して、ウコ町名前をウコにしてます。でも今まで湯沢とか吸い込まれそうになってるけど、うん、まあ、いや、でもウコで行こうで行きます。中心部に来てます。近づいてきます。今日天気悪いけどね、ほんまこれぐるっと山に囲まれてる。あ、そうなんや。あ、うっすらと見える。本当だ、うっすら見えるね。みのり川っていう方が全部されてる。村田しずき FC ソリューションズ。しずき道の駅ウコにあと 0.9 キロです。うん、道の駅でいいなぁ。ジムに人気なの。やっぱキャンプとかに使いやすいんだろうね。うん、なんかジムに。ウコです。道の駅ウコもうすぐです。ラーメン屋ある。ボリューさん、道の駅のそばもうまいけど、うん、まあ今回はそれをしましょう。ジェラートウボチラ。ウボチラ。ウボの人と何でもウボってつけたまです。ウボジェラ。すごーい。この下の中ちょっと落ち着いてる。いいね。クラフトビールを買いに行きましょうか。そこら辺の、うん、ワインを聞いて。いいね。このあれがハヌイダイニング。まあ、冷やかけのそばだもんか。冷やかけそばだ。うん、それも美味しい。来週にいいお祭りがある。ハヌイ。来週。うん、残念。合わせればよかった。リンゴ。これは日本酒？ああ、そうだね。これは飲んだことないんだよね。ハタヌイ？ハヌイ。ハヌイ。ハヌイ。あ、木村先生、これから行くとこ。今から行くとこ。知らんかった。高級とかもあるんだね。結構高級な。お正月とかに食べる感じかな。親戚が集まったりして。おお、いいね。おお、種類多いね。想像以上だ。ウゴ爆臭さんの IPA とか、エール。スイカエールとかもあるんだ。何これ。高齢化社会に負けてたまるか。30人も、面白いな。シーコア、メロン、オタメロン。あ、中国語だ、これ。中国語も一緒だ。しそ、横手ホップス。これは横手。横手のホップスか。ああ、なるほど。ここは全部同じ。いや、これが盆踊り、さっき。あ、盆踊りね。こんな感じでーす。どれにしよっかね。俺、これかな。IPA。いや、うどん食べさせようかなって思って、こんなうどん、あ、いない、うどん三昧。なんかあのフリッカー出た時ってどうしたらいいんだっけ。シャッタースピードを60分の1。あ、うん、60だったらマシになる。あ、多分ね、ちゃんとした数字があるの、うん、覚えてない。あと季節、あれ
你好，我是可以看一下吗？啊，谢谢你。好久不见，こんにちは。台湾から来ました中山です。日本人、台湾で今勉強してます。男朋友。そう男朋友。男朋友。そう男朋友。いますかって。ああ、両男朋友ま。浜の跡なんですけれども、こういう古式と言われる大きい釜を置いて、でお米を蒸して、でそれを仕込んでいく。この道路の拡張工事でちょっとここ。このプロセスのあれもあるんだ。まあ、今時期はこういう寒い。それで味もなんか変わったりするの？やっぱギューってやると。うまみ雑味みたいなもまず全ての味がこうまず押し出されてくるんですけど、下下ってなったやつって雑味がないんですよ、ね。これは昨日からの半分。そうです。昨日からです。やった。ちょうど出たのです。できるの嬉しいです。これはもう売り切れている。すいません、売り切れ。市場にはまだあるかもしれないですけども、はい、蔵元はもうないんです。じゃあ飲んじゃってください。どうでしょう。美味しいです。あ、すごいとろっと。そうですね。匂いだけでも。あ、匂いだけ。とろみがすごい。本当だ、とろみすごいね。そっか、舌触りか。飲めへんからすごい。匂い、匂いだけ。美味しい。噛むだけでも。大吟醸めっちゃ美味しいです辛口ではないですよねこれ。そうですね、淡麗ではありますけれども、そんな辛くはないですね。僕辛口あんまり得意じゃなかったから、これであんまフルーティーすぎるのダッサイとかめっちゃフルーティーにいってる、でもあれも甘すぎるからこのぐらいがちょうどいいぐらいの買いえこのぐらいがちょうどいい運転なので運転なのでうまい、これ買って帰るか。あと何年か種類ありますか。生酒になります。要はさっき言った殺菌、火入れ処理をしてないなので、まあ、フレッシュ生の原酒になりますので。美味しいですね。いいな。匂いだけだ。あ、匂いだね。美味しい。衣、一番地獄を体験させてごめんね。ギリギリまで。今晩。そうね、今晩飲もう。これはもう一生瓶。自分は名古屋でセッションをやるような店いただいて、ちょっとやるために自分がドラム、ドラマがいわ、次第で、それで全部回収してもらったって話だ。どうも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 、ありがとうね。お疲れです。バイ。うまいね。ノンアルじゃん。たまらん。ノンアル。雰囲気だけでも。